やばいやばい。緊急脱出。私はもう何十年あれしても一生忘れることできないし、私が死んでも忘れません。大丈夫ですか？帰ろう。帰ろうね。北海道で初めて走るデロリアン、十分お楽しみくださいませ。チャムシーです。41年のご愛顧誠にありがとうございました。
すいません、こちらいいですか。はい。いやでもテレビって緊張しないですか。いやでも3人で出てるんで全然しないです。みんなのおかげでビールかけできて本当にどうもありがとう。